ちは。群馬県前橋市で113年続く袋歯科院院長の袋和人です。本日はプレート型のインプラントって何ですかっていうご質問をいただきました。現在のインプラント体は円柱型、若干先端が細くなっているテーパードという円柱型のものが、主流になっていますし、それ以外のものっていうのは実際僕らは扱っていることはないんですが、たまにプレート型のインプラントをまだ入れてらっしゃる方などを見受けます。これは十数年前に骨が狭小な場合にはこういった板型のインプラントを入れることでということで埋入が進められていた時期がありました。上部には1本あるいは2本の頭の立ち上がりでインプラントの上部構造が入ったりしています。現在ではなかなか使われなくなってきているんですが、矯正の安価、いわゆる矯正治療をするときに、そこを怒りにしてですね、歯を引っ張ってくるというようなやり方をする場合に、そういった形のインプラントを未だに使っている場合もありますので、全くなくなったというわけではありません。本日は以上です。